わしの声が聞こえるか。最後の技、あんまり強くない。でも、レブラーズに。わっ。おい、クッパジョー。来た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 。とうとう来たよ。ボゲーの子。こいつはついてや。普通の人に震えてるがよいわ。どうもライスゲームズのライスです。では実況やっていこうと思います。もう30時間やってるよ、やば。よいしょ、やってきました。でちょっとサイトを見たんですけど、キャシーさんの料理作るのものすごくめんどくさくて、これはあの最初からやった状態からのアイテムを集めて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 、なんかね、こう計画的にやった方がいいっていう形になったので、まあ今回っていうか、まあキャシーズさんの料理は無視したいと思います。まあね、知りたい方はね、あのサイトを見てどんな料理があるかを見てくれたらいいと思います。まあキャシーさんの料理はね、かなり強いアイテムが多いので、まあこの重視場にとってはあんまり意味がない。料理ばっかりなので、まあ、無視したいと思います。では、続きのね、マリオストーリーね、番外編は、ここで終了しまして、ここからはね、ようやくストーリーを進めていきたいと思います。最後のボスを倒して、ここ、星の願う場所のところに来てね、みたいな感じだと思うんですけど、こちらにね、行きたいと思います。クリア、よっしゃ、行くぜ、クリア。やっと進められるな。マリオよ、わしの声が聞こえるか。これよりスターロードへのつながる入り口を開く。恐れずに入るがいい。道は星の国まで続いておる。星の国にはわしら7人の星の精がお主に最後の技を授けよう。それを使えばクッパーの持つスターの杖の力も対抗できる。なんだと。で、星の精がね、7人揃ったことによって、ここの道が開かれると、お主が来るのを待っておったぞ、マリオよ。星の国にて会おう。よっしゃー。ウィーンと。いや、キャシーさんの料理はね、ちょっとね、すごくめんどくさくて、何がめんどくさいかっていうと、まずあの、ロイヤルキノコを、まあ、僕ロイヤルキノコロイヤルゼリー売っちゃったんですよね。であの限界取れる限界値があるっぽくて、だから最初から最後までしっかりとこう計画を持って持った状態でアイテムを預けて料理をするみたいな、そういう過程でいかないと、全ての料理はできないと思いました。エルモスだよ。青白い炎が不気味な人玉のお化けだ。最大 HP は10で、攻撃力は4、防御力は0だ。冷たそうだけど、炎だから、炎の攻撃は効かないよ。攻撃すると分裂していくんだ。でも、攻撃しているうちに倒せるはずだよ。時々、オイラたちの攻撃していくんだ。その時の攻撃力は3だ。水の攻撃はよく効くから、燃やされないうちに倒しちゃおう。ということでね、あんまりね、経験値をもらってはいけないので、こちらの、そしてお星様に、こちらをね、使ってみたいと思います。どういう効果があるのかというと、まあ、こちらですよ。見ていただけたらわかる。最後の技、あんまり強くない。でも、レベル上げない。うわ。100% じゃないの？経験値もらえないんですよ、これ。だから僕のこの縛りにとってすごいんですけど、経験値もらえたら意味ねえな。経験値もらえたら意味ねえな。相手倒せたら意味ねえな。えい。なんだよ、意味ねえじゃねえか。どんどん進めたいと思います。いや、キャシーさんのあれびっくりするぐらいめんどくさかったな。メロンの場所知らないんだよね。メロンとかあったんだよね。よいしょ。にゃー。いいね、いいね。いいね。えい。いや。そしてお星様には 100% にしてほしいな、せっかく使うならね。意味ないじゃん。クッパも星になんかな、ダメか。こんにちは、それともこんばんはかな。この星の国ではいつでも星空が見えるんです。スターの杖が奪われる前は
星いっぱい飛び回る流れ星たちでキラキラしてました。今よりもずっと賑やかだったんですよ。そうなんだ。そうなんだ。いや、最近始めたね、カスタムロボ V2 の縛り、あれね、ニコニコ動画とかでね、調べるとね、なかなかね、全部終わった人がいないんですよね。だからね、僕がね、100% 完全攻略、100% は無理か。とりあえず、クリアをね、やっていきたいと思います。まあ、みんな情けないからな、本当にな。あんまりね、ああいう動画がな、カスタムロボ V2 の動画ないから、ちょっとびっくりしたな。調べても。最初は自分のね、アイデアでパッて考えて、ちょっとその後に撮った後に調べて、あ、やっぱ同じ人いるんだと思ったら、完結してないじゃん、全部。だからね、僕はね、完結しようかなと思ってます。だからニコニコ動画にも上げる可能性があるかも。はい、ゴー。あげようか、ちょっと今すげえ悩んでるんですよね。マリオよ、よくぞここまで来てくれた。いよいよクッパ城に乗り込む時が来たのだ。さあ、わしら7人が力を合わせてお主に最後の技を預けようぞ。お、なんや、どんな技や。マリオはスタークラッシュを使えるようになった。スタークラッシュってなんだっけ。その技を使えば、クッパーの持つスターの杖の力を打ち消すことができる。そしてさらに一つ、お主に預けるものがある。なんや。お、ん？あ、あ、そうだ。上に行くための船だ。イエーイ。これでね、上まで行くと。これは、星の国に伝わる、星の船だ。クッパ城はここから、ここよりもさらに高い天空にある。されど、この船ならばそこまで行けるだろう。さあ乗るがよい。そしてクッパ城へ向かうのだ。わしらは常にお主と共にある。またいつでも遠慮なくわしらの力を使ってくれ。おお、動ける動ける。発進しますか。はい、なんかここでシューティングのゲーム、ミニゲームみたいなのがあったらな、また良かったかもしれんけどな。あ、流れ星、早くお姫様が帰ってきますように、早くお姫様が帰ってきますように、早くピッチ姫が帰ってくるように、早くババアが帰ってきますように。何お願いしたの、彼女と言わない。うん、ピーチ姫に会いたい、ピーチ姫でババアに会いたい。キノコ定期がやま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 やいいよ、流れ星様よろしくお願いします。ふっ、あんださっきのキノコを抜いた後みたいな声出しやがってよ。うえー、クッパ城来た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 、とうとう来たよ。口の中が入るのか。ステージ8、対決大魔王クッパ。やっぱね、マリオはねステージ8までないとダメでしょ。ステージ7でもな、ちょっとキリがいいような気がするんだけどな。しゃあ、じゃあ今日はね、ここまでにしたいと思います。なわけね。さあ行くか。あ、クルリンユカ実はつけてないよな。あ、クルリンユカつけてなかったな。どうしようかな、ピンチでラッキーいいや。クルリンユカ大丈夫かな。クルリンユカ、まあいいや、とりあえずクッパの前までは、とりあえずどんどん進めちゃおう。イエーイ。どう、あれ。ダサかったな今。今すっげえダサかな。通るとか言ってから全然飛べてねえもん。これはどうやって行くんだ。ここからはね、前回前々回前々前々前回前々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 前
かっちゃいけんけど、さすがに。あ、先制攻撃されないでいいか。これでいこう。はい。OK。いいね。こいつね。トゲの子。こいつは強いんだよ。兵隊のノコノコ。トゲの、トゲ、トゲの子だよ。クッパ城を守るエリートノコノコだ。最大 HP が8で攻撃力が4、防御力が3だ。トゲトゲで分裂してしまう、分裂してるから踏むとダメージを受けるよ。HP が少なくなると力を貯めて攻撃してくるんだ。その攻撃力が10もあるよ。あとピンチになると仲間のトゲの子を踏んだりするからね。結構手強い格好かもしれない。逃げるけどね。なんか100%逃げるみたいだ。あー、危ねー。基本的には敵とは分かりません。まあ、あの、物指示をするためにね。戦わなきゃな。うわぁ、ちょっとセーブしたいなぁ。これ戦わないとパターンだ。どうしようかな。カメキ。じゃあ、パカリ。あ。忘れた。あ、やべえ。倒さない剣っていうの忘れたわ。あ、そっか、そうだ。あ、スタフラッシュ使える。そしておそ、おほ、おそけ、おはけ様に。あした、おはけ様に。バイバーイ。できるだけ倒したくないからな。そっか、これで、うぃーイエーこれで経験値もらわなくていい。お、いいね。この技めっちゃいいじゃん。強っ。この縛りでこの技強っ。うぇーえ、後ろの鍵ゲット。ここ関係ないもんね。さあ、どんどん行こう。じゃあね、もう全然マリオ戦わずにこればっかり使っていこうかな。なので、ちょっとバッキをね、次々ジャンプ、その後ジャンプはまだいらないで、メガパワーをね、上空させよう。あともう一個あるはずなんだよな、メガパワー。どこだろう。とりあえず、後ろの鍵で。うえぇ、こんなところあったっけ。もう先制攻撃されないっていいだろ。逃げてばっかりだなぁ。ほんと逃げてばっかり。まぁ、あ、勝ったらやらないかな。おい、来い、来い。来たんだ、おい。まぁ、あ、大丈夫でしょう。あ、危ねえ、危ねえじゃねえよ。あいつ戦わなきゃ。トリガード。よっしゃい。で、こいつのね、あれをしてなかったんで、こいつやっていこうか。はい、クリオ、はい。あ、クリオいいよね。この資料、はい。ハンマーブロス。ハンマーブロスだよ。結構おなじみの顔だね。最大 HP は12、攻撃力は5、防御力は1だ。あのハンマーに当たると小さくなっちゃうから気をつけてね。それに HP が少なくなると持ってるハンマーを連続して投げつけてくるんだ。昔と同じで強敵だから気合いで頑張ろう。あれ、昔こいつ強敵だったっけ。なんかスーパーマリオ RPG 一番最初のボスで出来上げような気がするけど、逃げる。もうめっちゃ少ない。逃げるが勝ちだよバーカ。よっしゃー。うおーん、よく来たな。俺はクッパ城の見張り扉だ。怪しい奴を通さないのが俺の役目なのだ。お前はクッパーだな。ここを通りたいのか、向こう側に行きたいんだろう。はい、よーし、それなら俺の前に立て。ちゃんと俺の前に立ってるな。よーし、それじゃあお前を通してやろう。バカめーみたいな顔してんな。てか誰が喋るよ。ここ回復ある。いいね。ガハハハ、引っかかったな。そこは脱出不可能な牢屋だ。お前はおとなしくそこでくたばってるがよい。ま、万が一ここでも、ここまで戻ってこれるようできたら今度こそ通してやってもいいぞ。お前がそこから戻ってくるなんて絶対無理だからな。ずーっとそこで震えてるがよいわ。おお、マリオ殿、やはり来てくれたったんですか。ご覧の通り情けない有様です。ピーチミオをさらってしまい、キノコ城もクッパーの好きな城に耐えております。キノコ城にお仕えしておりながら何の役にも立てず、あとはマリオ殿に他に頼るしかありません。はーい、よーし、星のかけらあと2つどこだ。これシリウスか、いらんな。お、金欠金箱もいらんな。
この辺はいいかな。はい、あ、助けて助けてと、ピンキーの力を借りてな。はいはい、よいしょ、レッツゴー。ピッチ上がり、こんな壁なんて汗のしまいよ。ノコボルスの砦の壁よりもずーっと簡単だったわよ。あたいを連れて行って本当によかったわね。マジでよかったわ。ここで住んでたから、いろんなところで住んでる。幸せですよ、行こうぜ。まだ行けるな。あっ、ね、ここはね、確かね、俺の記憶によると言っている、俺の記憶が。てかアイテム、アイテム何も買ってねえ。アイテムが何もねえ。お、雲がめっちゃこんな、こんな顔しとこんな、めっちゃこんな顔しとこ。俺の画面、俺を見えないからみんなわかんないって話だね。こんな顔しとこ。いや、ここ見たね、雲がめっちゃ可愛いからね。ほい、ほい、緊急キューブいらねえ。あー、緊急キューブ持っとくだけでなダメなのかな。死んだ瞬間リセットしないけどな。関係ないか、どうせ死んだ瞬間にタイトル戻るんだから、使う瞬間にね、そっちの何も問題がない、何も問題がない。これダメージだったらどこまで吹っ飛ぶのか、やってみたいな、すっげーやってみたいな。はい、じゃあ時間もったいないからやりますね。はい、じゃあ、お、願うパワー、願うのパワー、願うをするときのスターパワーを多く普段にもたまる。いいじゃんか。ピンチで頑張ると、トゲガードで願うのパワー、あれ、あ、願うのパワーじゃん。なんか違うように見える。これが、ショッケイ。これなんか、アカリンが、なんかあるよ、ね、もしかして。何もない。ここに持ってくるやろ。で、もしですよ、これ向こう側で使ったらどうなるの？入って、ここ入って降りる。あ、降りれんのよ。あ、降りれねえじゃん。あ、そういうことね。よし、今回は短いけどここまでにしようかな。バッジは取ったし、あと星の掛けは2つだな。よし、じゃあここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。じゃあねー、ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで今後もよろしくお願いします。じゃあねー。